分の中でも落ち着いてきたところがあるので、今年はちょっといろいろまた詩を書いてみようかななんて、本格的にまたちょっと詩の活動をしてみようかなというふうにと思っております。で、今日は新年ということで、ちょっとこうおめでたく華やかにやりたかったんですけれども、もともと作風があんまり明るくはない方なんで、それであとそうですね、冬の詩というとやっぱりどうしても雪国の生まれなんで、ちょっとこう雪のなんか厳しい冬の詩になってしまいますが、とまず3編ほど短い詩を、タイトルが凍れる川とか、やめる手とか、白い影とか、なんかもうタイトルだけでちょっとあまり明るくはないんですけれども、ちょっと3編短い詩を最初に読ませていただきたいと思います。凍れる川。空は泣いているのだろう。風は狂い始めている。雪の花はその美形をとどめることもかなわずに、ただ白い塊となり果てる。清き水の流れさえも怒涛に変えて、白鳥は真っ白の吹雪に身を委ね、風の晴れ間に空を仰ぐ。束の間の空の青が映った瞳は、遥か北の彼方にあるシベリアという故郷を偲ぶのか、それともいまだ見たこともない常夏の国に思いを馳せるのか。遠い目をして、やがてまた空は低くうなり、白鳥は再びうつむいて命の糧をついばみ始める。凍れる川の岸辺で、やめる手。幾日も日の差すことのない窓辺で、幾日も降り続く雨混じりの雪を開かずに眺めている。季節に彩りを添えた草花は哀れな姿でうなだれて、長い眠りの入り口にいる。冬枯れの寒木に寄り添うのは多分身寄りのない子猫。その柔らかな足には降り積む雪は冷たすぎるだろうに。儚げににゃーっと泣いて、これからどこへ行こうという。手を差し伸べるには私は少し病みすぎていて、情けをかけるすべも知らず、祈ることすらできもしない。ただこの窓枠の中の景色しか見ることのできない私は、血の通わないこの手を銀熱の空にかざして、白い影、白鳥の声で目覚めたような気がした。明け方の空は青の海藻をなして、東の彼方の地平線のすぐそこまで太陽が迫ることを告げる。夕べのうちに雪はうっすらと降りしかれ、まだ誰にも踏みにじられたことのない汚れなき乙女の色で人を招く。薄い兄の胸元は頼りなく、襟を重ね合わせながら冷気の静寂に息を吐く。白鳥が鳴く
空のその方角を確かめる。空は紫から赤へと彩られ、やがてすべてが明けた時、あらわになる醜い姿を何よりも恐れる。ありがとうございました。